はい、皆さんこんにちは。ワンダリングリフィッシュです。では今回は提督の決断法バーブギートの続きをプレイしていきたいと思います。前回はですね、主に艦隊の再編とかを行って、次の進行作戦に備えるというようなことをやってきました。今回はその続きになりますね。アメリカ西海岸に前回配備した戦略爆撃機が全滅か。これはこれでちょっと痛いけどしょうがないな。で、単発のジェット機体が開発完了ですね。ラプラタ沖の攻略を目指している部隊に関しては4月の3週目に突入させますんで、しばらく待機できますね。で、諜報活動を入れておくところとしては、アメリカの西海岸。ラプラタ沖はね、入れておきましょう。次のターンで進行するんで、どうしても情報としては欲しいところになりますね。で、新しくね、航空機設計する部分に関しては、前回もお話してるんですけど、夜間戦闘可能な機体と、全天候型出撃可能な機体の開発が完了次第行っていきますんで、ちょっとしばらくは待機になります。で、まずは戦略爆撃機ですね。これ完全に全滅させられてるんで、今回20機新たに投入しましょう。で、輸送船も今回のターンはそれなりに余裕がありそうなので6隻作ります。で、未配備艦のところを見ておくと、一応ですね、虹にこれ424って、虹に24って出てますけど、これ、キー型戦艦ですね。51センチ砲搭載、51センチ砲搭載です。2回言いました。で、このヤマト極み、プラス今作っている空母が、それこそね、大量に上がってきますんで、この空母が完成するタイミングに合わせてですね、ハワイから、アメリカの西海岸に向けて、部隊をね、出撃させていきたいなとも思ってますんで、この辺りは皆さんと一緒にプレイをしていければいいかなと思ってます。では、今回は、そこで、おそらくかなり消耗するであろう潜水艦部隊ですね。これをまた作っていきましょう、急いで。今回はもう潜水艦作れるだけ作りましょう。この潜水艦部隊が、アメリカ攻略の課金になるというのは、ハワイを取った時と同じ作戦を実行することによって証明するしかないんで、で、その時ね、潜水艦かなり消耗したんですけど、今回ももうこの潜水艦に関しては消耗覚悟ですね。まあ、乗組員からしたらたまったもんじゃないとは思うんですけど、有効オーダーを与えるためには、やっぱりこの潜水艦部隊による敵の空母、あるいは戦艦クラスをバリバリ沈めておいて、その上で、今まさに設計中の長距離爆撃機で敵の航空基地を叩くっていうね、一方的な戦いにしていくっていうのが多分ポイントになると思うんですよね。打ち合いになったら負ける。やっぱりテクニカル、技術面でまだまだ、追いついてきたとはいえ、日本はまだまだ追いかける側なので、まともに戦うと、味方の損害が敵を消耗させるよりも大きくなっちゃうんで、どうしてもここはアウトレンジ攻撃、あるいは潜水艦による一方的な攻撃を基としていかなきゃいけないところにはなりますよね。で、そのための潜水艦です。この潜水艦を大量に作っておいて、潜水艦による一方的な攻撃で敵を消耗させていく。消耗しきったところで、空母による長距離爆撃で敵の航空基地を叩いて、そのまんま、いただいちゃおうと、いうとこなんですよね。で、同時に行って、仮に、基地を占領できたとしても、次のターンで敵が特攻をかけてくると、おそらく支えきれなくなってしまうんで、できるだけ潜水艦で敵の艦隊戦力を消耗させておきたい。
っていう目的を考えてもやっぱり潜水艦の数がどうしても必要になってきちゃうんで、今回じゃああと潜水艦を作れるだけ作れるマックス作っちゃいましょう。でいざ潜水艦が潰れ始めると追いつかないぐらい潜水艦の供給が必要になってきちゃうんで、で前回前々回とお話してきてますけど、アフリカの西海岸とこれから攻撃しようとしているラプラタ沖に関しては取って予算を確保したら放棄してもいいかなと思ってますんで、しばらくの当面の攻撃目標はあくまでもアメリカなりますね。あとはこの先おそらく消耗が激しくなるであろう駆逐艦と軽巡クラスも何隻かずつ作っておいて、艦隊が消耗したらすぐに補充できるような体制を取っておきましょう。まあ予備艦ですね、予備の艦艇もいくつか用意しておかないと危ないかなというところですね。で防空艦とかも順次投入していけるように余力があるときに防空艦とかも作っておきたいんですが、この先ですね長距離爆撃機の設計が終わったら長距離爆撃機をそれこそ500機ぐらいは作っていかなきゃいけなくなるんで、そう考えるとお金もね多少余裕を持たせておきたいんで、一旦この4500ぐらい残した状態で次のターンに送っていきましょうか。おっと戦略爆撃機を間違って日本に配備しちゃったな。ちょっと一旦戻りましょう。日本に戦略爆撃機を配備しておく必要はない。おっとどこに配備した、ちゃんとハワイに配備してる、あちゃんとハワイに配備してますね。よしだったら問題ないんで、ハワイから戦略爆撃機を行っていきましょう。で次のターンで空母が上がってくるのでちょっと空母待ちになりますね。で第7艦隊と称して潜水艦をいくつかってかもう全部ハワイに送りましょう。でこれ第6艦隊になりましたね。違う第7艦隊ですね。第7艦隊はハワイに動かしましょう。で今各艦隊どこに入ってるかというと、ハワイ第1艦隊で第2艦隊、第3艦隊が希望砲、第4艦隊も希望砲ですね。第6艦隊は、第5艦隊は、おっとだいぶハワイが大きくなってるな。ちょっとハワイは一旦再編する。これ見る限り第8艦隊と第1艦隊を併合しましょう。まず第1艦隊がどうなったかというと、戦艦が1隻だけで従順が3隻、ちょっと従順のバランスが悪いな。第8艦隊は置いておいて第9艦隊と入れ替えよう。まず従順を1隻移動させて、戦艦を移動。これでどうなるかというと、従順が3隻、軽巡が3隻、駆逐艦が2隻か。一旦これでじゃあいいかな。で第9艦隊はまた補充艦隊として、第1艦隊の方の機関を戦艦の若さに変えよう。いや機関はアタカ海だな、これを機関にしちゃおう。で、第5艦隊も置いておいて第8も置いておこう。第9は第14艦隊どうなってる。
第14艦隊か。第14艦隊と第、8艦隊。これ一緒にしちゃいましょうね。空母を入れていきましょう。で、この後空母をこの第8艦隊には増強をかけておきましょう。で、第8艦隊の旗艦なんですが、これは、越後から変える？飛鳥に変えよう、旗艦を。もう空母ですよ、空母。空母に旗艦を変えていこう。で、第10と、第12、第14。第14と第5は併合しようか。第10はいいでしょう。第11、第8と第11も合わせられるな。空母2隻、こっちに移動。で、防空戦艦も、こっちに移動しちゃいましょう。で、防空艦が入るんだな。よし、防空艦が入るのは大きいね。そうすると、第1艦隊にも防空艦入れてあげたいな。駆逐艦を1隻外して防空艦を入れよう。で、これで第1、第8は完全に再編が終わりましたね。じゃあ第11艦隊の方に第9艦隊の残りを一旦入れて艦隊の番号を開けましょう。で、そうすると、第8艦隊の方が駆逐艦が多すぎて、砲撃戦は戦艦に任せる形か。で、第1艦隊の方は、防空艦が、1隻しかいないっていうのはちょっと怖いんで、駆逐艦と防空艦を入れ替えましょう。第9艦隊の防空艦を、第9艦隊に入れる形ですね。駆逐艦を外して、防空艦を入れましょう。これでいいかな。駆逐艦は、まあ、この体制でいいとして、これで一応今ハワイにいる艦隊は第1、第8艦隊。これは完全に艦隊としての形になりましたね。ちょっと千代田と柳条に関して言うと、少し、どうだろう。弱いかなって感じはしますけどね。攻撃能力としては。で、今柳条に乗っているのを、こちらの正規空母に乗せ替えちゃいましょう。これでいいかな。で、第8艦隊の方はというと、正規空母をせっかくいるんで、正規空母の方に、提督を乗せ替えていこうか。近藤さんは、どうする？従順に小沢乗せとくのもったいないね。この辺りは航空レベルが高い人を優先的にやっぱり乗せていってあげたいんですけど、航空レベルが高いっていう人が、これぞっていう人がやっぱりあんまりいないんだな、日本はまだまだ。まあ提督がいないよりはマシっていう考えで言うと、まあ乗せられる提督は全員乗せていっちゃった方がいいかなとはもちろん思うんですけどね。そうですね。そしたら田中さんを乗せよう。田中さんを乗せて、飛鳥の方にも、これ旗艦ですからね。旗艦に、成美さん乗せる？いや、成美さんは乗せられないな。そうなると、安倍さんを乗せておこう。
で、あとは艦載機もこの際に整備しておきましょう。あたかには、そうか、これあれしてますもんね。一度改装してるんで、当然艦載機がない状態になってますね。水星海は全然いない。天山は？天山も全然ない。おっと、ここに来ていきなりあれだな。艦載機が不足してるな。最近艦載機全然舐めてたからな。まあ、当然の結果だな。いや、これ本当に危なかったな。これ気づかなかったら、こっち空母いっぱいいるから大丈夫だよと思って余裕こいてましたね。そうすると、付け焼き刃的にはなりますけど、攻撃機を何機か作っとかないとちょっと危ないかな。旧式しか残ってないですもんね、今。乗せられるのが。しょうがない。そしたら、今回お金がそこそこ残ってるんで、航空機ですね、作っておきましょう。まずは艦上の戦闘機としてはレップ。これを、そうだな。20機ほど。で、爆撃機はもう我慢したいんで、我慢しておいて、艦上の攻撃機としては流星か。流星を29機。お金がないね。しょうがない。一旦これで先に進めちゃいましょうか。物資援助は入れてるよね。よし。で、4月の2週になるんで、このターン、ハワイは、このまま街でいいんだよね。街でよくて。喜望峰の艦隊は、次のターンで突入にしましょう。次のターンで突入。なので、一旦進めましょう。空母含め艦艇が完成してますね。お、ついに航空機、戦闘機の方の開発が1個終わってますね。まだまだこれからですけどね。お、神殿も作れるようになったか。最高速度750キロはありがたいですね。さあさあ、ではでは、いつものことをやっていきましょう。フォークランドには、開発ではないスパイですね、入れておいて、物資援助はいつものものを。もう圧倒的に、ドイツの方が石油多いんですけど、石油を押し売りしていこう、このまま。で、兵器開発はこのままでいいよね。航空機をどうする？一応開発しとくよ、神殿と。いくらかかるの？お金は神殿開発するのに。3000か。ま、開発だけしとこう。でだ。前回は全然航空機が作れなくて話にならなかったので、今回は艦上の攻撃機として流星ですね。これを50機作っておきましょう。でだ。航空機いつ作れるようになるの？長距離爆撃機は。虹に長距離爆撃機はあと4周もかかるか。もうちょっと早く欲しいな。4週間我慢しなきゃいけないんだな、攻撃するのに。それでは今回も船作っていきましょう。お金は4週間後にそれなりに溜まってればいいって考えると、まだまだ余裕はありますね。そうすると装甲空母ですね。装甲空母を作っていきましょう。
こんなに空母がいるのかっていう話はあるんですけど。いるか、こんなに空母。いらないよな。となると、一応戦艦、いや、空母なんだよな。空母。装甲空母にしよう。で、最悪装甲空母に全部乗せ替えていくっていうのを考えた方がいいな。装甲空母を2隻ほど作りましょう。まあ、14周かかりますからね、今見たところでは。で、金が全くなくなったな。で、ハワイの方の空母の乗せ替え、いや、乗せ替えまでは必要ないかな、まだ。次に入ってくる新しい艦隊に乗せていけばいいか。なので、ここに正規空母1隻、乗せていきましょう。これでいいかな。これで第5艦隊、いや違う、第6艦隊は一応、艦隊としての形になり得ましたね。なので艦載機を乗せていってだ。いや、これ見るとやっぱりあれですね、航空機がいつの間にか全然足りないことになってましたね。これはちょっと今日疲れたな。で、この第6艦隊はハワイに動かせますと。で、新規編成で、空母1隻、まあこれは空母新たに3隻増強するとしてですね。で、従順が2隻、防空艦が2隻、軽巡が2隻で、駆逐艦が2隻っていう形でいいかな。そうすると従順をもうちょっと増やしておいて、砲撃戦にも耐えられる状態にするっていうのが理想的かな。で、軽巡ももう2隻増強しておいて、駆逐艦は2隻でいいでしょうと。これで第6艦隊もそれなりになるね。さあ、ではいよいよラプラタ沖に艦隊を進めていきましょう。ラプラタ沖の戦力どうなってるかな。ラプラタ沖を見るとイギリス軍は第10、第13の両艦隊を配備してますね。まあそんなにめちゃくちゃっていう感じではないんで、航空戦力もめちゃくちゃじゃないな。これだったら叩ける。艦隊出しましょう。ラプラタ沖を取って金をまた予算として下ろしてもらわなきゃいけないんで。で、ラプラタ沖からは撤収ですね。あくまでも対イギリス戦に関しては一旦は希望砲で敵を食い止める。よし、これで空母がめちゃくちゃ入ってきたね。 OKOK。 おお、新しい新艦もできたね。で、新技術としては、CIWS。さらに、電波吸収塗料。うん。いいね。ちょっと待ってね。さっきのターンで、希望砲から艦隊出したんじゃなかった？ラプラタ沖に。どこに艦隊出したの？そうか、一度アフリカ西海岸を経由しないとラプラタ沖には直接行けないんだな。じゃあ次のターンでラプラタ攻撃に入れるわけですね。まあ、ギリギリ間に合ってよかったな。一旦余裕を見ておいてよかったです。
そのあたりあんまり見ないでやっちゃったのが良くなかったな。まあ、結果往来なんで次から気をつけましょう。で、技術開発は速攻で入れておきましょうね。いや、もう先が見えてきたな。こうやって見ても通信レベルとね、工業レベル上げるだけになりましたね。さあ、ただいよいよお金が全然足りなくなってきてるな。今回のターンでは従順をそれこそ作れるだけ作っておきたかったんですが、どうだろう、作れるかな。従順一隻ぐらいしか作れない。安い従順でもいいんだけど、安い従順でも1000を切るようなものはないか。しょうがないね。一隻だけ従順作りましょう。じゃあそろそろ本当にね、長距離爆撃機、虹に長距離爆撃機が完成する頃になってきてるんで、ちょっと注意は必要ですね。ではラプラタ沖攻略戦始めていきましょう。ここも本当に艦隊の損傷なくしたいな。守備側は何？もしかして撤退した？味方を恐れて。それならそれでいいんだけど。これね、雨降っちゃうときついんですよね。全天候型の航空機の開発が待たれますよね。本当に艦隊はいないでいいのかな。今ね、遭遇戦とか絶対嫌ですよね。今偵察機も飛ばせないんで、実は艦隊が潜んでいて艦隊との遭遇戦になるっていうのだけは避けたい。ずーっと雨だな。1日目は雨で終わっちゃうかな。こういうのがあるんですよね。やっぱり雨によって攻撃機が飛ばない。1日目は飛ばせないまま夜になっちゃいましたね。まあ、夜に雨が上がってさえ来れば全天候型のものが開発されてくると飛ばせるんですけどね、今はどちらもないんで、まあ、どうにもならないかなっていうところは残念な要素ですね。時間の進み方はマックスになってるよね。なってますね。よし。一部は夜間爆撃可能な機体に乗せ替え合ってたんだな。これはありがたいですね。いや、夜でもガンガン飛べるな。しかもアングルドデッキのおかげで結構発艦速度も速くなってますね。まあ惜しむべきはやっぱりこの雨ですかね。雨さえ降らなければ夜でも雨でもガンガン飛べるってなるとね、もう戦闘終わってたかもしれないですよね。
で、おそらく、まあ、ちょっと話脱線しちゃいますけど、ちょうどこの動画皆さんご覧いただいている頃は、もう僕が年始のタイ旅行から帰ってきちゃって、一番ね、テンションがごり下がりの頃だとは思うんですけど、一応ね、ツイッターの方もやってますんで、ツイッターの方見ていただければね、日頃どんな生活してるかとかっていうのを垣間見えるかなと、もし興味ある方いれば、興味ある方いらっしゃらないとは思うんですけど、ツイッターの方もね、ご覧いただければ嬉しいなと思います。で、飛行場は1個破壊したので、もう1個あるこちらの飛行場に対しても攻撃機が飛べば終わりますかね。で、今、攻撃機が一旦起動して、次の攻撃機が飛ぶまでの期間がどんくらいかっていうところなんですよね。で、今飛びましたね。マニュアル操作であればもう少し早く飛ばせますね。おお、1ミリ残ったね。よし、ラプラタを取りました。無傷で取れたね。これでお金が入ってくるんで、だいぶ助かります。よし、ラプラタ沖攻略して2万3000入ってきた。さあ、いよいよじゃあ西海岸の攻略に着手していきましょう。2ヶ月で西海岸、これをね、なんとかものにしたいですよね。では南アメリカラプラタ沖、こっから艦隊は引き上げましょう。やっぱり喜望峰に戻して、喜望峰で敵を食い止める。なので今取ったラプラタ沖とかにも、もう特にね、いわゆる輸送船は配備せずに、西海岸、アメリカ西海岸、アメリカ本土攻撃に全力を傾けましょう。はい。というわけでですね、時間が長くなってきましたので、一旦ここで終わりにして、次回この続き、いよいよアメリカ西海岸攻略戦始めていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんの応援よろしくお願いいたします。というわけで今回はここまでにさせていただきます。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。